こんにちは。どうも。どうもお疲れ様です。どうも。お久しぶりです。なんか。いつも幸せオーラが溢れてる。いやいやいや。よろしくお願いします。マジで嬉しいですね。そういう生活が経験したことない。でもなんか私に合わせてるからプラスちゃってなんか。いや最近ちょっと。まあ、だいぶ腹の周りがいい感じです。二人ともガリガリです。めっちゃやってますよね。モテるでしょ。ね。そういうの一生経験せずに死んでいく。しょうがないです。もうこればっかりは。ね。お待たせしました。年中やってます。なんか前どっかちょっとドラクエアイランドかなんかいたんですよ。なんか写真載っけてませんでした。ああ、なるほど。そうなんですね。ああ、いや、行ったことないですよ。ちょっと一回行きたいなと思って。情報にしてください。ご連絡ください。でも兵庫には普段はいない。普段はいないですね。本当正月に今日はじゃああっちのまた日立の方から。ああ、なるほど。まあ昨日打ち合わせがあったけど。そうなんですね。マリブコープお願いします。なんか曲のそうなんですよ。やらないんで、なんか落ち着かない。あ、そうなんですか。曲だけワンマン。あ、でも曲いっぱいあるんですね。あ、でもどうにかして。まあやっぱりバンドですからね。音でやっぱり勝負もね。そうですね。大事。いやいや、かっこいいですよ。それにめちゃめちゃかっこいいと思います。ああ、いえ、全然大丈夫ですよ。またまあお誘いしますので。はい。僕の予定が最強に合ってた。ああ、そうなんですね。そうね、バンドだとメンバーが出るのもありますからね。ああ、なるほど。自分のライブじゃないね。あ、なんか見に行ったりとか。あ、なるほど。そうですね。いえ、全然ね、またお誘いしますので。これでいい。みたいな。7時からですね。ちょっと辛いいつも最後なんで、大体10時超えてるんですよね。初回のバンド見たいんですよ。途中で出るのは失礼です。あれね。一応殺そうかと思って。次やるときめっちゃ考慮いただけると。それだから分かる。どうなんですかね。我々はもうそうしないと、やっぱりサラリーマンやってると、まあ、そうなんですよわかりました。はい。
なるほど。土曜日とかだったらでもあれですよね。どっかでやってそうですね。地方はなかなかハードルがママは後でよりシーマは遅れてやってくる声だけはつけるまだ絶対させますね。ママは写真撮るあ、そうですね。ジントニック。皆さんさ、もうそろそろお腹空かないかな。なんか食べに行かない？今好き。あれ？誰かおならした？まあ気のせいだよね。まあいいか。今日はね、誰かやっぱり言っちゃったかな？まあ、誰？なんかさ、人が話し始めるとおならする人いるよね。まあいいか。今日のライブ、誰やねん、ほんと。まあいいか。今日のライブはね、こんなにね、人が集まってくれたからね、新曲、欲しがるじゃないお前だバレてた？すいません。
越えてくるよ。ゲゲゲゲゲのゲのゲのゲ何やってんの？ちゃんとやれお前は。ゲロ。もうお腹いっぱいになっちゃったってこと？いやそんなこと言わないでさ、まださ、一曲あるからちょっと聞いてよ。モニターと喋ってるの？そういえばさ、お腹空かないかな。いやいやいや。みんなついてきたでしょ。どうも。確かに確かにな。ちょっとね。いたいた。下北は美味しいもんあるからね。天の声。そしてあの二人が来てくれるのはラブー。あいつらめっちゃもうトカチ。そろそろあれあ来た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 。はいじゃあもう次は太田お願いしてもいい？どうする？じゃあ一曲歌ってもらおうかな。なんで私の趣味俺の名前はゴロゴロね。おい、違うだろ。違う？ちゃんとやれよ、ちゃんと。かっこいいなって。あこれだってじゃあ一曲歌ってもらいます。大阪ギャグ。
横帰りの2人もありがとう。さて、また前来て。じゃあ、ボックス踏んでみようかな。狭いからちょっとやりにくいかもしれないけど、皆さんもその中でちょっと一緒に踊っていきましょう。前でボックス。ワン、ツー、スリー、フォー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 。前に四角がある感じで、その角を踏んでみるイメージ。ワン、ツー、スリー、フォー。ワン、ツー、スリー、フォー。もう一個いきますよ。左から一点戻して、一点戻して、一点戻して、一点戻して。ドリルやよ。手首、肩、肩、上。いくよ。手首、肩、肩、上。手首、肩、上。手首、肩、肩、上。手首、肩、肩、上。ワン、ツー、スリー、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 これ戻るよ。左、一点戻して、一点戻して。手首、肩、肩、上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 。ワン、ツー、
いいね。あ、見えてるよ、見えてます。見えてます。後ろまで見えてるから、みんな手振って。いくよありがとう。みんな優秀。素晴らしいね。さあ、ラストの曲です。ラストですね、みんなで元はい、気を。みんなね、優秀だったので、今度はちゃんと声を聞かせてくれるかなと思う次第でございます。皆さん、声を、あと拳を上げてください。よし、花と元気だもん。上げていこうぜ。いけるな。わわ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 わもっと声出してください。元気が集まってきましたよ。ありがとこの後応援しながらみんなでカッコつけていこうか。まずパンダがこうかな。
いや、ビールパンダありがとう。こういう両ダンスください。ありがとう。それではいろんなうどんよ。ありがとう。最後まで楽しんでってください。ラボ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 ラ違う